昨日未明北海道を襲った震度7の地震。特に被害の多かった厚真町の吉野地区です。時刻は午後7時を過ぎました。警視の救出活動が続いています。激しい揺れは北海道の人たちの生活を一変させました。徐々に明らかになる甚大な被害、そして人々の生活は。以前は自然豊かな美しい場所だったこの場所が大きく姿を変えています。午後には雨も予想されているため、地盤の緩んでいるところではさらなる土砂災害に警戒が必要です。震度7を観測した厚真町では大規模な土砂崩れが発生。山沿いの住宅が土砂に飲み込まれ、住宅のこちらは見えているのが2階部分、1階部分が完全に土砂で埋まっているのが分かります。被害に遭った住宅では懸命の捜索活動が続けられています。そして地震発生後初めての夜を迎えましたが、時刻は午後8時を過ぎました。こちら道内多くのエリアでまだ電気が復旧していません。信号もつかず、そしてお店や住宅も真っ暗です。地震によって北海道の各地で大規模な停電が発生。徐々に停電は解消しつつありますが、完全に復旧するにはまだ時間がかかるということです。この停電の影響でこんな事故も。あちら停電の影響で信号が止まり、そしてこちら自衛隊のトラックと乗用車が出会い頭に衝突しました。災害派遣で出動していた自衛隊車両が郵便局に突っ込みました。また停電は生活や物流にも影響。富良野市にいます。全土停電ということでガソリンスタンドには車の長い列ができています。一方札幌市内でも深刻な被害が。こちらにありますマンホール、この蓋がある高さが元々の道路の高さでした。私が身長156センチなのでちょうど同じ高さぐらいです。その高さすべて陥没してしまっています。道路一面が泥に覆われ、広い範囲にわたり液状化現象が起きていました。かなりの広い範囲で液状化しているのが分かります。車がタイヤ半分くらいの位置まで泥に埋もれてしまっています。昨日未明北海道を襲った震度7の地震。特に被害の多かった厚真町の吉野地区です。時刻は午後7時を過ぎました。警視の救出活動が続いています。激しい揺れは北海道の人たちの生活を一変させました。徐々に明らかになる甚大な被害、そして人々の生活は。以前は自然豊かな美しい場所だったこの場所が大きく姿を変えています。午後には雨も予想されているため、地盤の緩んでいるところではさらなる土砂災害に警戒が必要です。震度7を観測した厚真町では大規模な土砂崩れが発生。山沿いの住宅が土砂に飲み込まれ、住宅のこちらは見えているのが2階部分、1階部分が完全に土砂で埋まっているのが分かります。被害に遭った住宅では懸命の捜索活動が続けられています。そして地震発生後初めての夜を迎えましたが、時刻は午後8時を過ぎました。こちら道内多くのエリアでまだ電気が復旧していません。信号もつかず、そしてお店や住宅も真っ暗です。地震によって北海道の各地で大規模な停電が発生。徐々に停電は解消しつつありますが、完全に復旧するにはまだ時間がかかるということです。この停電の影響でこんな事故も。あちら停電の影響で信号が止まり、そしてこちら自衛隊のトラックと乗用車が出会い頭に衝突しました。災害派遣で出動していた自衛隊車両が郵便局に突っ込みました。また停電は生活や物流にも影響。富良野市にいます。
全土停電ということで、ガソリンスタンドには車の長い列ができています。一方、札幌市内でも深刻な被害が。こちらにありますマンホール、この蓋がある高さが元々の道路の高さでした。私が身長156センチなので、ちょうど同じ高さぐらいです。その高さ全て陥没してしまっています。道路一面が泥に覆われ、広い範囲にわたり液状化現象が起きていました。かなりの広い範囲で液状化しているのが分かります。車がタイヤ半分くらいの位置まで泥に埋もれてしまっています。昨日未明、北海道を襲った震度7の地震。特に被害の多かった厚真町の吉野地区です。時刻は午後7時を過ぎました。決死の救出活動が続いています。激しい揺れは北海道の人たちの生活を一変させました。徐々に明らかになる甚大な被害、そして人々の生活は。以前は自然豊かな美しい場所だったこの場所が大きく姿を変えています。午後には雨も予想されているため、地盤の緩んでいるところではさらなる土砂災害に警戒が必要です。震度7を観測した厚真町では大規模な土砂崩れが発生。山沿いの住宅が土砂に飲み込まれ、住宅のこちらは見えているのが2階部分、1階部分が完全に土砂で埋まっているのが分かります。被害に遭った住宅では懸命の捜索活動が続けられています。そして地震発生後初めての夜を迎えましたが。時刻は午後8時を過ぎました。こちら道内多くのエリアでまだ電気が復旧していません。信号もつかず、そしてお店や住宅も真っ暗です。地震によって北海道の各地で大規模な停電が発生。徐々に停電は解消しつつありますが、完全に復旧するにはまだ時間がかかるということです。この停電の影響でこんな事故も。あちら、停電の影響で信号が止まり、そしてこちら、自衛隊のトラックと乗用車が出会い頭に衝突しました。災害派遣で出動していた自衛隊車両が郵便局に突っ込みました。また停電は生活や物流にも影響。富良野市にいます。全土停電ということで、ガソリンスタンドには車の長い列ができています。一方、札幌市内でも深刻な被害が。こちらにありますマンホール、この蓋がある高さが元々の道路の高さでした。私が身長156センチなので、ちょうど同じ高さぐらいです。その高さ全て陥没してしまっています。道路一面が泥に覆われ、広い範囲にわたり液状化現象が起きていました。かなりの広い範囲で液状化しているのが分かります。車がタイヤ半分くらいの位置まで泥に埋もれてしまっています。昨日未明、北海道を襲った震度7の地震。特に被害の多かった厚真町の吉野地区です。時刻は午後7時を過ぎました。決死の救出活動が続いています。激しい揺れは北海道の人たちの生活を一変させました。徐々に明らかになる甚大な被害、そして人々の生活は。以前は自然豊かな美しい場所だったこの場所が大きく姿を変えています。午後には雨も予想されているため、地盤の緩んでいるところではさらなる土砂災害に警戒が必要です。震度7を観測した厚真町では大規模な土砂崩れが発生。山沿いの住宅が土砂に飲み込まれ、住宅のこちらは見えているのが2階部分、1階部分が完全に土砂で埋まっているのが分かります。被害に遭った住宅では懸命の捜索活動が続けられています。そして地震発生後初めての夜を迎えましたが。時刻は午後8時を過ぎました。こちら道内多くのエリアでまだ電気が復旧していません。信号もつかず、そして
お店や住宅も真っ暗です。地震によって北海道の各地で大規模な停電が発生。徐々に停電は解消しつつありますが、完全に復旧するにはまだ時間がかかるということです。この停電の影響でこんな事故も。あちら、停電の影響で信号が止まり、そしてこちら、自衛隊のトラックと乗用車が出会い頭に衝突しました。災害派遣で出動していた自衛隊車両が郵便局に突っ込みました。また停電は生活や物流にも影響。富良野市にいます。全土停電ということでガソリンスタンドには車の長い列ができています。一方、札幌市内でも深刻な被害が。こちらにありますマンホール、この蓋がある高さが元々の道路の高さでした。私が身長156センチなのでちょうど同じ高さぐらいです。その高さすべて陥没してしまっています。道路一面が泥に覆われ、広い範囲にわたり液状化現象が起きていました。かなりの広い範囲で液状化しているのが分かります。車がタイヤ半分くらいの位置まで泥に埋もれてしまっています。昨日未明、北海道を襲った震度7の地震。特に被害の多かった厚真町の吉野地区です。時刻は午後7時を過ぎました。決死の救出活動が続いています。激しい揺れは北海道の人たちの生活を一変させました。徐々に明らかになる甚大な被害、そして人々の生活は。以前は自然豊かな美しい場所だったこの場所が大きく姿を変えています。午後には雨も予想されているため、地盤の緩んでいるところではさらなる土砂災害に警戒が必要です。震度7を観測した厚真町では大規模な土砂崩れが発生。山沿いの住宅が土砂に飲み込まれ、住宅のこちらは見えているのが2階部分、1階部分が完全に土砂で埋まっているのが分かります。被害に遭った住宅では懸命の捜索活動が続けられています。そして地震発生後初めての夜を迎えましたが。時刻は午後8時を過ぎました。こちら道内多くのエリアでまだ電気が復旧していません。信号もつかず、そしてお店や住宅も真っ暗です。地震によって北海道の各地で大規模な停電が発生。徐々に停電は解消しつつありますが、完全に復旧するにはまだ時間がかかるということです。この停電の影響でこんな事故も。あちら、停電の影響で信号が止まり、そしてこちら、自衛隊のトラックと乗用車が出会い頭に衝突しました。災害派遣で出動していた自衛隊車両が郵便局に突っ込みました。また停電は生活や物流にも影響。富良野市にいます。全土停電ということでガソリンスタンドには車の長い列ができています。一方、札幌市内でも深刻な被害が。こちらにありますマンホール、この蓋がある高さが元々の道路の高さでした。私が身長156センチなのでちょうど同じ高さぐらいです。その高さすべて陥没してしまっています。道路一面が泥に覆われ、広い範囲にわたり液状化現象が起きていました。かなりの広い範囲で液状化しているのが分かります。車がタイヤ半分くらいの位置まで泥に埋もれてしまっています。